皆様どうもランサムです。前置きをしたくこちらにお邪魔しました。ジャックスの疑惑に関して生放送の編集をしていたのですが、当時の自分の発言をうまくまとめることができなかったため、改めて収録をさせていただきました。そのため当時とニュアンスが異なる場合がありますが、現在自分が持っている一説として受け入れていただければと思います。また今回は現在見えてきたジャックスの暴力に関する新たな説がありますので、そちらも説明していきます。もしかすると他の方と被っているかもしれませんが、ご容赦ください。それではスタートします。この世界に来た最初の人物はキンガーで、その次にラガサ、ジャックスの順番で来ていたとのこと。これは作者の発言から伺えたことです。しかしこの順番が正しいとすると、一つの疑問点が浮かびます。ジャックスはキンガーが最も古株だからね、だから行かれてしまったと言っていました。ずっとここにいるんだ。あそこにいるキンガーが一番古株かな。誰か昆虫採集の話をしたか？だから行かれちまったのさ。つまり長くいればいるほど行かれるということを暗に言っていると考えられます。しかしながらその次に長くいるであろうラガサにそのような描写は見られませんでした。少し危うげなところがあったのかもしれませんが、つまり滞在期間が長いイコール狂うという事実があるわけではないんですが、なぜ彼は長くいれば行かれてしまうというふうな発言ができたのでしょうか。その件を考える前に、そもそもキンガーに関して一つの疑惑があります。それはキンガーの元の職業に関してヒントがあるのではないかと考えられます。皆様、コンピューターの不具合に関するこんな話をご存知でしょうか。昔米国で動いていたハーバード Mark II というコンピューターが妙な動作を起こしました。当時のコンピューターは今のものと大きく違い、このような人よりも大きいものであり、その回路を調べていくと一匹の虫が入っており、それが回路の邪魔をしていたという不具合がありました。ちなみにこれがその虫だそうです。そこからキンガーの昆虫採集とはデバッカーのバグ探しを表しているのではないかと考えられます。つまり自分はキンガーはこの TADC のデバッカーもしくはプログラマーだったのではないかと考えました。少し話が外れましたが、なぜジャックスがキンガーが長くいる、そして長くいたから狂ってしまったと言えたのかという話に戻します。自分はこう考えました。この世界に来た順番自体は間違いではない。正しくキンガー、ラガサ、ジャックスの順で来たんだと思います。ただジャックスはこの世界に来る前のデバッガーもしくはプログラマーだったキンガーについて知っていたんじゃないでしょうか。そうすれば来る順番と関係なく、ジャックスはキンガーを知っていて、キンガーがこの世界に最初からいたということを、説明できたんだと思います。ジャックスの行動はこの後で別の見方もしますが、妙にこのアメイジングデジタルサーカスの世界に対しては乱暴だったり興味がないという形ではあります。君は誰なんだ？事前に言ってくれないと、そんな超気持ち悪い姿を表す前にね。ただ他の元人間たちであるメンバーに関しては、独特な笑いを浮かべながらからかったり、ちょっとは時には物理的な行動を起こしたりしています。少し分かりづらいので自分の疑惑をはっきり言いましょう。自分の考えではジャックスはこの TADC の制作者の一人であり、デバッカーであるキンガーを知っていたからこそ彼が一番長くいると発言できたのではないかと思います。そしてシステムを自分がよく知っているからこそ
TADC 側の冒険や行動に興味がないし、ギミックに対して乱暴に扱ったりはしていますが、そのシステムから外れており、どういう行動をするかわからない、もともと人間である他のメンバーたちには興味が湧き、からかったりしてしまうのではないかなと考えました。この説が正しいとすると、もう一つ疑惑がありまして、なぜジャックスは自分でこの世界に来たんでしょう。そしてなぜジャックスが来る前にラガサがこの世界に来ているのか。これは何の根拠もないんですけども、ジャックスはラガサをこの世界に叩き込んで危険性がないことを試したのでは。根拠がないのでどうにも言えませんが、レディーファーストだ。いや、そんなわけねえだろ。どうも編集しているランサムです。このジャックスの暴力性について新しい考えがあるので追加収録をさせていただきました。このジャックスの暴力、一見すると周りの仲間たちをからかっているだけに見えますが、結論から言えば周りの仲間たちがバグらないように行動しているのではないかというものです。この世界及び抽象化、バグることのルールとしてラガサはこう言っていました。わからないんだけど、冒険ってなんで続けなきゃいけないの？どうして出口を探そうとしないの？そうね、最初来た時はそうしてたわ。でもしばらくして気づくの。ここからは出られないし、達成できない目標を追い続けてたら頭がおかしくなっちゃう。結局何が目的なのか考え始めて、完全に自分を見失って、なぜ生きてるのか限界まで来たら最悪の結果になるのよ。でもそれは今日はやるべきことじゃないわ。何より冒険が目標になるから心の健康を保てるし、刺激をくれる。これが全部夢でよかったね、ポムに。今回自分が一番重要と考えているのは刺激をくれるという部分で、逆に言えば刺激がないと心の健康があっても目的を考え始めてしまい、バグに至る可能性が高くなるとも考えられます。冒険はありますが、ある程度一定の刺激しか与えない、または危険性が少ないものになっているはずです。根拠として1、権威はデスゲームをしているわけではなく皆のために行動している。これは作者グースワースさんからの、発言でございます。2、結局のところ冒険から受けた被害はジャックスに行ったグローインクの体当たりと、ズーブルが飲み込んだものをそのまま吐き出すクイーンに飲み込まれたものであり、実害がほぼないというのがあります。それに比べてジャックスの行動はボーリング球で仲間を吹き飛ばす。実はこれを渡すように頼まれたんだ。スペアのボードをへし折る。ガングルの仮面を踏み割る。悲劇の仮面が壊された。ところでケイン、今日は新入り向けの新しい冒険は？一見めちゃくちゃなチーム分けをする。君と僕、あとポムにはカフモを見に行く。そこの泣き虫と想像しい人は一緒にズーブルの対応ね。彼らを組ませるのっていいアイディアなの？もちろんだよ。二人は精神が安定してるし、組ませるべき有能なキャラクターだよ。ムカデが嫌いなラガサの部屋にムカデを置いたと発言する。そういえば君の部屋に忘れ物したかも。あったら教えてよ。ムカデは嫌じゃないよね。ジャックス、唯一怖いものなのになんでそんなことするの？的外れな質問だね。事前に知らせてあげたんだよ。ラガサを転ばせる。遠くを見てしまったポムニを引き戻すために頬を叩く。なんでここに？ズーブルの腕を抜いて孫の手にする。出口だって？出口があるんなら僕らみんなとっくに出てってるよ。その通り。何の話だい？と羅列すると極悪非道のことをしていますが、これ見方を変えると
暴力行為は冒険以上の刺激、物理を与えている。ボードをへし折るのは予想外の行動。めちゃくちゃなチーム分けやマンネリ化を防ぐため。そして何よりこれが重要なのですが、各キャラクターが嫌がることをするというのは、ほぼ全員の個性を理解し、それがどういう存在であるのかを再認識させているのではないかと考えられます。どういうことか、もう少し踏み込んでみましょう。ガングルは仮面を壊されることにより、普段の態度から変わって悲しみという状態に変化します。ラガサはムカデが嫌いというラガサにしかない個性を理解し、ラガサイコールムカデが嫌いな人物であるということをラガサ自身にも再認識させているのではないか。ズーブルの腕を抜いたのは、腕を抜いても問題ない。普通であれば人の腕は抜いたら問題大ありですね。ですが、ズーブルは腕を抜いても問題ないという個性を再認識させている。つまり、皆が自分を見失わないように問題行動、皮肉を言っているのではないかと考えました。なお、ポムニーに関してそこまで何もしていないのは、まだ誰か理解していないからであり、そこまでその攻撃する描写がなかったと考えています。ジャックスのやり方は心の健康にはなりづらいですが、少なくとも自分が何者であるかを各個人に再認識させて、冒険では得難いような刺激、過去物理を与え、予想外の行動でさらに刺激を与えて、皆がバグらないように裏でこっそり行動していたのかもしれないと考察しました。そういえばこれが正しいとすると、キンガーに対してプログラムの専門家と言ったのは、ここに来る前の姿を再認識させようとしたのかななんて考えたりもしています。それでも腹減るんだよ。ああ、私はそんなに。デジタル世界では飲食睡眠は不要だからね。デジタルフードは食べた感覚を味わうだけで何の栄養にもならないぞ。ああ、もうやめてくれ。いつからデジタル世界の専門家になったんだ？何の専門家だって？自分の中ではキンガーイコールデバッカー、バグ集めをするデバッカーではないかと考えているんでね。